ご視聴いただきありがとうございます。気泡、今季でリバプール監督辞任のクロップ就任時のスカッと、この結果に対してネット上では様々な意見が飛び交っています。このチャンネルでは明日と一緒に日本や海外のサッカーに対する情報やネットや海外の反応を一緒に見てもらうチャンネルになってるから、よければチャンネル登録していってね。クロップ就任時のスカッとがこれ。ネット民の声。ひどいメンツだな。ミルガイル、何気にオリギは長く生き残ったな。リバプールうまいやついなくね。ここからマネ、サラ、フィルミーノ、ダイク、ロバートソン、ファビーニョ、アリソンって SSR 補強連発して短期間で欧州トップクラブに引き上げたクロップは神としか言いようがないんだ。オリギはフォレスト早期クビになってロサンゼルスに行きそうなんだ。ヨシとは別のチームだけど、オリギってそんな前からいたっけ。覚えてねえや。もう終わりだよリバポ。退任後のリバポがファギー退任後の低迷マンカスルートのようになるのか注目なんだ。ここからマネやらダイクやらサラーやらを安く買ってブレイクさせるんだからな。すごい人だよほんと。滝も安く買ってうまいこと高く売ったな。クロップは主婦並みにお買い物上手。クロップの人を見る目は確かだよな。ダイク、サラー、マネ、フィルミーノ、アリソン、滝、ファビーニョだぞ。滝の補強は成功だったのか失敗だったのか判断が難しいところだよな。クロップは一番好きな監督だわ。クロップが代表監督になって復活するかな。ドイツ代表。ドイツ代表監督が夢って言ってたからな。戦術に選手当てはめるタイプだからな。あまり代表監督には合わないと思うが、遠藤航が心配だよ。今回紹介した記事や引用した内容については、概要欄に記載しています。気になる方はぜひチェックしてみてくださいね。当チャンネルは小ネタやネット反応集やサッカーの最新情報を紹介しています。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。いいねやコメント大変励みになります。サッカー談義に花を咲かせましょう。